短さでシュンって言えるね、本当に、はい、本当そう思います、本当に、はい、はい、さあ、ということで、はい、ツイキャスがね、今枠が改めて取り回しましたんで、はい、ではこの辺りで一回 CM お聞きいただきまして、はい、この後はゲストさん、りょうまさんのコーナーです。はい、わちゃわちゃ騒がしい一時間、それがフリームーンラジオです。フリームーンラジオ、はい、これはちょっと突っ込まないといけないですね。あのギネスさんはいつもね、あの、うん、このあの金子真代さんのジングルに対して今日もとっても可愛かった真代の美声とね、うん、コメントしてますけれども、最近その上に埼玉の高さんが定期ほっあのギネスさんの定期コメントが今週も出たことに関してホッとしていると、そのコメントにね、定期が2つ並ぶようになってきましたね。はい、さあそれでは、あ、アランタさんも今日はありがとうございます。エコさん、イケメンエコさんということで、 ありがとうございます、はい、アランタさん、はい、うん、はい、ということで、エコさんのカメラだけ綺麗に映っている、うん、フリームラジオですけれども、本当に、はい、うん、あ、じゃあちょっと調整する、さあそれではゲストさんのコーナー行きたいと思います。改めまして、今日のゲストは狩俣龍馬さんでーす。はい、よろしくお願いします。はい、今ですね、あのコメントの方で、ミスジダンさんから龍馬の龍馬は坂本龍馬の龍馬とまあよく間違えられますよね。多いですね、漢字は。はい、どう書くんでしょうか。説明が難しいんですけど、はい、都の人ならわかると思うんですけど、うん、ピサラのラに、はい、マは誠の間の休館ですね。はいはいはい、わかるわかる。ということで、はい、今日はこっちさんこんばんもん、はい、来たね。で、はい、今日はですね、狩俣龍馬さん、はい、お迎えしておりますけれども、うん、改めてお聞きしますが、はい、年齢はおいくつなんですか。はい、20歳なりたてほやほやです。そうなんですよまだようやくお酒飲めるようになったね。そうですね、はい、多分フリムラジオでね、お呼びするゲストではもう最年少クラス、うん、あの、うん、ここのスタッフで、あの、のんさんっていう子が20歳 で、うん、で出演してますけれど、うん、ね、うん、はい、まあ、一度だけ、はい、中学生来ました実はね。よかったです。あ、来たね。よかったです。最年少クラスって言ってよかったです、はい、クラスはクラスだよ。その、うん、次に、ね、うん、そうです、二十歳ですからね、はい、いきなり飛んでね、はい、そうですね、はいはい、そんな龍馬さんですけれども、こうやって今ね、歌者として活躍されてますけれども、はい、なんか始めたのはいつからになるんですか。そうですね、11歳頃から、小学校5年生、11歳なので中学なる前ぐらいですかね。ですよね。6年生ぐらいですか、はい、そのぐらいから始めて、12、13で、そうですね、12、11になるから、はいはい、はいはい、おお、すごい。なんかきっかけはあったんですか。ですね、あの久松出身で、はい、小学校中学校も久松なんですけど、はい、久松でご有志が有名なんですよ。
あ、うん、お土産にも言うなって、貴様つくるし。大好きよ。都のお土産の人めっちゃ。甘くて美味しいです。はい、その、怪人祭って、こっちの言葉で、ハーリー、貴様そのハーリーで、うん、必ずやるんですけど、伝統芸能で獅子舞が、獅子舞が貴様つはあって、はい、これの、この、地方っていうんですかね、重低っていうんですかね、はい、歌、三線やってる方に惹かれて、はい、もうやってみたいなって思ったのがもうきっかけですね。すごい。おお。それでね、こう練習などなど重ねていって、ね、はい、そして気がつけばいろんな大会に出るようになったということですね。そうですね。はい、はいはい、まずね、オープニングでもお聞きしましたけれども、ROK 主催の三浦大将、はい、去年が初めて、そうです、去年初めて出ました。はい、はい、でいきなりね、賞をいただく、そうですね、びっくりしましたね。すごいね。だから沖縄中なんで、まあ、もちろんね、本島の言葉、内南口もありますし、宮古言葉、まあ、石垣八重山の言葉のね、はい、で歌う方もいらっしゃったと思いますけれども、はい、ね、何賞でしたっけ。奨励賞ですね。奨励賞、はい、ね、もう本当にね、名だたる多分歌者さんがたくさん出られてたんじゃないですか。そうですね、はい、緊張しました、その時舞台立って。いや、もうすごい緊張して、もうやっぱり沖縄本島って本場の場所で歌えるっていうのが、はい、もう本当に緊張してましたね。ですよね、那覇にこんなにね、はい、もう本当お客さんもたくさん入ったんじゃないですか。はい、はいはい、そんな、龍馬さん、今ですね、FM 電波と、リスンラジオでお聞きの方にはその龍馬さんの歌声をバックで流しております。はい、そうですね。あ、これジャスラック入ってないので、はい、あ、そのまま、あ、そうか、ツイキャスでも、ツイキャスでも流して、ありがとうございます。聞こえてますか皆さん。ちょっとだけボリューム上げよう、ね、こんな感じで、はい、ちゃんと BGM で流れてます。はい、ありがとうございます。ですね、歌者さんということですから、うん、このね、三線と歌、そうですね、両方、はい、今極めて、はい、はい、どんどんとまたね、これからも研さんをね、うん、していただいて、してるということですけれども、はい、はい、ということで今年もその三浦大賞に出られるということで、はい、はい、はい、ね、いつでしたっけ本選は。2月の4日ですね、日曜日になります。本当に今週この日曜日じゃないですか。そうですよ。そうなんですよ。いいの、ここにいてて。そうですよ、本当に、ね、大丈夫大丈夫、じゃあ終わったらこっちで練習してから。なんかね、番組前にもね、この後番組終わったら2人でね、うん、やろうかね。ちょっと練習相手にね、そんなのもあっかもしれませんのでね、うん、はい、ということで、今はじゃあ那覇にお住まいで、はい、そうです、那覇に、はい、はい、なんか、もう歌者一本ではなくて、ではなくて、はい、お仕事で今はこっちで、なんか差し支えなければどんなジャンルの仕事を今してる。ですね、やっぱり電気科なので電気関係の仕事やってます。おそこはやっぱり、はい、工業出身ということで、そうですね、そのまま手に職もつけてると。はい、はい、すごい、いやー、じゃあね、もしかしたらこのね、那覇で住ま、ね、那覇のあたりの人はもしかしたら、はい、会ったことある方もいらっしゃるかもしれませんね。電気工事士として実は歌も歌えて三振も弾けてと。でも電気工事の仕事してるときは三振持ってないんで。持ってない。持てるか、背中に。持てるか。背中に背負っちゃう。ああ、で、電柱の上で。上でちょっと奏でちゃう。あれ、なんですか、なんで三振持ってるんですか、実はって言いながら。突っ込まれたら。多分、ケースが来ると思います。すごいよね。ねえ、そんなし、ねえ、うん、こうそんな人が実は私だったってね、後から知ったらびっくりすると思いますよ。携わった人、ね、あれ同じ名前じゃんみたいな。え、この前の狩俣さんみたいな。はい、そんな、じゃあ狩俣龍馬さんに、うん、演奏していただけるんですか。もうだし、ですか、ですね、はい、なんか教師免許も取ったらしくて、はい、すごいです。はい、これ実は、あ、琉球民謡伝統協 会、はい、先生の教師先生、はい、いつ去年
去年、そうですね、去年すごく、はい、ありがたく二十歳で教師免許今二十歳か、10代で取ったってことですね。 19で取りましたね。すごいな、はい、これなかなか取れないんですか、これ。僕あんまり分かんなくてごめんなさい。教師と師範はもう人に教えるからね。師範が一番上だけど、うん、はい、その下が教師ということは、教える、普通に教えることができる資格を持ってると。はい、うん、で、ゆきさんも、はい、教師から師範までちょっと時間かかってるから。あ、田辺ゆきさんも、はい、それくらいの資格をもう、はい、塾で取ってる、はい、すごいな、ね、将来あれだな、三線教室引いていける、開いていけるね。そうですね、40ぐらい行ったら ね、はい、のんびりこれで食っていけるね。もうでも教わりたいって人が出てくるんじゃない、ね、いやいや、もう逆にこんな若くてや、雑巾にせやたらや、雑巾にせや。ほんとね、はい、はい、埼玉の郷さんから、電気工事しとるのか、僕の会社わかるなって。まず郷さん、会社名言ってください。今じゃなくていいですかね。ね、郷さんからはごめんなさい、月謝15万ですよ。郷さんのなりたかったら。他の人からはもう、他の人からはもうだいぶ安く、薄利多売で、郷さんだけ15万いただきます。ぼったくりって言ってますか。いや、でもね、この後のね、ね、演奏を聴いていただければ、はい、まあ、15万でも安く思うかもしれませんので、はい、ぜひぜひ。では、準備、はい、されますか。準備大丈夫ですか、はい、お願いしてる間に、はい。あ、もうできてる、はい、大丈夫です。早い。じゃあ、ちょっと今、マイクを下に下げますね。じゃあ都の民謡の中から鳴り合まえぐっていう、はい、最高、男女の、はい、言い合いしてるとても切ない歌を送りたいと思います。はい、よろしくお願いします。お願いします。はい、それでは鳴り合まえぐ。いらよまん。
ありがとうございます。ありがとうございました。もうほっといい歌声でしたね、ほんとね。はい、ありがとうございます。さあ、コメントもね、たくさんいただいております。はい、来てる。ヒンガーさん、チンダミからかっこいいそうね、はい。沖縄大好きさん、父親から三振習うとき最初に教わったのが成山綾子でしたと。ヒンガーさんもね、知ってる曲だ、目を閉じて聞くと情景が浮かんできますね、ということで、はい。そしてバーモントさん、ありがとうございます。ブラボーということで、クッチーさんも拍手いただいております。パチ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 、はい。ミスジダンさんもね、歌詞の内容は分かりません。まあ、これはもしかないです。これはね、今は代表的な宮古を代表する教訓かとは言われてるんですけど、中身はちょっと男女間のやり取りです、ちょっと下ネタトーク的なもあるんですねいや、それです、はい。声と三振の丁寧な音色はよく分かったということで、ミスジダンさんもね、はい。埼玉郷さん、読谷中ワイフが宮古民謡もいいねとコメントいただきました。いやいや、ありがとうございます。いや、この番組はまずご夫婦で聞いていただいてるのがもう拍手です。すごい、さすがスポンサー予定の方、言っちゃった、あれ予定、いつなってくれるのか楽しみだ ね、 ね、はい。ね、そして TMR さんも声が素敵、二十歳とは思えないわびさび、感じますね、と。はい、そして新規のメイちゃんさん、ありがとうございます。素晴らしかった、今日がね、FM キーの回想前最後の日ですけれども、その前にいい歌聴けてよかったということで、コメントもたくさんいただいております。ありがとうございます。ありがとうございます。そしてね、はい、改めまして2月4日行われます、ROK 主催の民歌大賞、ぜひ今度ね、大賞取れるように、はい、頑張ります。ね、大賞取れたらね、CD デビューできると、おお、多分ね、今も CM 聞いてると、去年の大賞の方の、ね、曲が今発売中みたいな CM 流れてますんで、それを目指してぜひぜひ頑張っていただければと思います。はい、改めて今日のゲストは狩俣龍馬さんでした。ありがとうございます。はい、ありがとうございます。また引き続き最後までね、喋ってください。これも忘れないで行った方がいいかな。そうですね。はい、すみません、ちょっと宣伝になるんですけど、いやいやいや、実はですね、1月の9日に、自分で作った歌がメインで入ってます、はい、綾具とともにっていうファーストアルバムも、そうですね、今流しているのがそれからですよね、はい、そうです、これを言わないといけませんでした、ね、失礼しました、今年ですね、リリース、無事に開始しました。はい、はい、この、アルバムの中身なんですけど、宮古の、昔歌ですね、はい、あまり広まってない昔歌から、はい、そして今の民謡だったり、自作歌だったり、はい、いろいろ入ってますので、はいはい、ぜひ、お手元に してください、はい、よろしくお願いします。ちなみにどちらで、はい、実は今はですね、僕の方で取り扱っているんですけど、はい、手織りで、手織りで、すごい。Facebook とインスタグラムの方で、はい、そうです。ヒンガーさん、はい、です。で、この後また、この番組のね、インスタグラムでもリンク貼りますので、はい、はい、ね、バックにイラブ大橋が綺麗に映っております。はい、はい、綺麗な宮古の海も映っております。はいです。これでございますので、はい、よろしくお願いします。よろしくお願いします。はい、では、この時間は改めまして。メールテーマを成人式の思い出からいきたいと思います。さあ、今日もね、メールたくさんいただいております。ありがとうございます。来てるね。まずはこちらです。ヤンポーさん、ありがとうございます。成人式は参加してません。その時は千葉の松戸に住んでいて、松戸市に成人式に参加するなんて、ということで、会社でお好み焼き屋で祝ってもらったと。でも、いた人らが全く知らんおっちゃんだったと、でも成人式祝いということで焼酎のボトル3本ぐらいもらったと。めちゃくちゃいいじゃん。花束や衣類なん、会社からは衣類なんかのプレゼントもあったと、成人式に参加するよりもたくさんのプレゼントもらえたということですね。おー、はい、おー、いいじゃん。はい、ね、はい、そういうのもあるのね。あるみたいですね。なんかはい、いいわね。で、ちなみにこのエピソードを、ROK の番組に送ったら、なんか
一番なんかその日の一番の、メールに選ばれたということで、ほらもはい、これも書いていただいてますね。ありがとうございます。はい、じゃあ来てます。ナルトラさん、エコさん、ホワイティさん、ゲストのカリマタさん、リスナーの皆さん、こんばんむん。常に思春期埼玉です。はい、ね、はい。テーマの成人式の思い出。僕の成人式の日、1週間前に親父が胃潰瘍で入院したんですよ。で、成人式の式典が終わった後は同級生とは飲み会に参加せず、親父が入院している病院に店に行きましたね。そして読谷中ワイフも、読谷の成人式の二次会に参加するから空港に送りにも行きましたよ。バタバタな成人式の思い出でした。はい、おお、ね、バタバタしてる人もいね。なかなかね、あのお父さんが ね、うん、こうなってしまうとなかなかそれはまあ楽しめないでしょうね。でもお父さん絶対ね喜んだんです、これ、見たかったんですもんね。見れたんですもんね。そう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 、はい、じゃあ続いて僕読んでいいですか。はいよ。はい、カンポイさんです。はい、皆さんこんばんは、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 こんばんは。テーマ、成人式の思い出。二次会で飲みに行った時に初会の人がものすごい厚化粧でがっかりした。でも僕らの世代は多分、学生の頃はメイク禁止だったから慣れてなかったはずだけど、あれはびっくりしましたと、うん、いうことで。あ、女性は化けますからね。いや、あの、化けすぎちゃったってことですね。はい、ありがとうございます。じゃあ次来てます。フリムネーム沖縄大好きさんです。はい、ありがとうございます。エコさん、ナルトワさん、ホワイティさん、キャンさん、ゲストのカリマタ、リョーマさん、こんばんは。沖縄を愛する沖縄のラジオリスナー、沖縄大好きです。というわけでメッセージテーマ、成人式の思い出。成人式の思い出で言いますと、僕は中学校で式典をやりました。中学校で式典をやりました。同級生たちとそこで再会していろいろ喋ったりしました。驚いたのは、一緒に遊んでた細身の同級生が激太りしてたこと。一緒にいた他の同級生グループも、どうした、お前何があったと一斉にツッコミしたのは忘れられません。今年は同窓会も予定しているので楽しみ。はい、あ、で、リョーマさんに挨拶してる。沖縄大好きと言います。出身は宮古島なのですね。僕の父も宮古島の、これトモリっていうのよ。トモリですね。はい、トモリの出身ですよ。宮古ミーアも、僕も耳にしたことがあります。それを、アレンジした宮古島出身のアーティストの、下地悟さんの、何これ、法年のあやぐです、でいいんですかね。法年のあやぐね。あやぐやくいちゃをよく耳にしてました。はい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 、すごい。あ、みんななんかいろいろつながってるね。つながってますね。会話を少し、ありがとうございます。下地悟さんはね、この番組にも何度かね、電話やこちらでもスタジオにもね、ゲストで来ていただいたこともありますし、はい、そして埼玉のお子さん、カリマタさん、大鷹ともつながってるんだねって。はい、はい、埼玉のお子さん、何かを知ってるようです。何か感づいたようです。やばい、やばい、ゴーさんに知られたらやばい。そんなね、状況なんで、皆さん次のこの歌で忘れてもらいましょうか。はい、うん、はい、あ、もう流れてます。はい、あ、これはツイキャスでは無理です。無理でした、だってリリースしてるのに。あ、そっか、じゃあ一応念のためね、念のため。はい、なのでこれをちょっと大きめの BGM 代わりに。はい、進めていきます。今ですね、流れているのは、うん、りょっちさんと、のんさんが所属しているバンドの、アイディリックリリックのシャイニングロードというファーストシングルです。はい、ということで、お聞きいただきましたのは、
アイディクリティックでシャイニングロードファーストシングル、今ね多分 YouTube ミュージックとか Spotify では、すでに配信されてます、はい。iTunes とかもうちょっと先になると聞いてますんで、 iTunes は2月入ってと言ってたよね、うん、そうですね、2月中ぐらい、もう明日2月だから、ね、じゃあ中ぐらいと言ってたような気がする。あとヤンポーさんからね、うん、au のミュージックストアでは購入できるということです、はいはい、ぜひぜひ、ね、聞きやすい媒体でお聞きください。さあということで、もうあっという間にエンディングになりますけれども、どうでしたか、カリマザさん、今日は。いやもう楽しかったですね、はい、もうすごくもう嬉しい気持ち、プカラス、プカラスです、はい、プカラス出た、とうとう感じですね、とうとう、ズミ、さすが。さあということでね、この番組2回出ていただくと準レギュラーがなれますので、ぜひ2回目のご出演もお待ちしておりますぜひ今度はね、大賞取って聞いてください。ありがとうございます。プレッシャーかけてる、はい、どうした。では来週のメールテーマじゃないわ、再来週だ、再来週のメールテーマを発表したいと思います。はい、ホワイティさんです。再来週は2月14日ということで、このテーマ、はい、チョコの話、おい、はい、でございます。ということでバレンタインデー当日になりますんで、まあ、バレンタインに限らずチョコの話をぜひ送ってきていただければと思います。そして来週は、このスタジオ改装中ということで再放送、12月27日放送分の、うん、去年のね、うん、はい、飲んだくれ放送、カメカメ新馬餃子のポール比嘉さんをお迎えした回をお届けしますので、ぜひこちらの再放送も、一寸ラジオでは全国で聞けますのでよろしくお願いいたします。それではフリムラジオ、このあたりでお別れです。今日のお相手は私、ナルトワでした。ホワイティでした。エコザエルでした。そして狩俣龍馬でした。はい、ではまた来週再放送でお目にかかります。多分2対1ぐらい勝ってるんじゃないですかね、まだね。はい。